前回の動画でタイの北の町チェンマイにて美味しいご飯を食べゆったりしたソタリオ、さらに北の町パーイにやってきたソタリオは今回バイクをレンタルして無事旅行に行ってきました。こんにちは、リアです。こんにちは、ソータです。ソタリオは現在チェンマイを離れ北の町パーイというところにやってきました。パーイはね、旅人の聖地と言われている場所でヒッピータウンとして有名です。でね、今日はねパーイをね原付を借りて1日観光していきたいなと思います。バイクは1日100バーツで、400円ほどで借りることができます。多分書類とかを書いてできるんだよね。でこういうね大通りのところにこういうバイク屋さん、バイクレンタル屋さんがいっぱいあるから、自分のね好きなところを選んだらいいと思います。はい、ということで無事バイクを借りました。ですが、借りた時点ではねガソリンがゼロだったので、今ガソスタに来てガソリンを入れようとしています。はい、こんな感じでね、ガソリンは91番なので、はい、この91番のやつに入れます。よかった、入れてくれるんや。はい、到着しました。到着したな。街の中心から5分ぐらいでね、すごい近いところです。まあ坂道多かったけどね、簡単に来れたな。うん、近いからね。登ってみようか。ここはね、なんかこのパーイの街をね一望できる神社らしいので、じゃあちょっと上に登ってみましょう。はい、こういうねタイの神社は、女性は足を出しちゃダメだから、こんな感じでスカーフを借りました。はい、こんな感じで今から階段登ってきます。本当に山の上の方にあるから結構パーイ見渡せますね。はい、頂上到着しました。まあまあ、うん、まあ田舎って感じの景色やな。さあ続いて I am Pie という看板を見つけたので立ち寄ってみました。いいね、 I am Pie。のどかやな、それにしても。I love じゃないやん。I am やん。私はパイですやって。そうやで。到着しました。続いて来たのがこちら、第二次世界大戦中に日本軍が作った橋にやってきました。ここは今でも使われてるみたいで、なんか古いな、やっぱり。今はインスタ映えのスポットとして有名らしいよ。あ、そうなんや。うん、みんな写真撮ってる。あ、けど、okay、すごいね、なんかちょっと奥の方まで行ってみよう。ほんまやな、これもう割れとるし。ほんまや、木がやっぱ腐るでな。そうだね、雨もよく降るでな。怖っ。ここがね、真ん中が補強されてるってことか。ほんとだ。さあ腹ごしらえということでお昼ご飯食べに来ました。はい、何にします、ディオは。あれ、これにしよう。パッタイ。パッタイじゃない、その平たい麺。ああ、美味しそう。さあ到着しました。じゃあいただきますわ。はい、なんか変わった味する。ほんと美味しいけど。美味しい。俺はガパオライスにしました。美味しそう。いただきます。うん、香ばしい。うまっ。めちゃめちゃうまいわ。うん、最高。さあ、ごちそうさまでした。めちゃめちゃ美味しかったな。美味しかった。では今からどこに向かうんですか、ディオ。今から秘湯に行きます。秘湯、温泉に向かいたいと思います。イエーイ。ちょっとこっからね距離が離れてるので、まあ安全運転で向かいたいと思います。じゃあ行きましょう。はい、楽しみやな。楽しみ。
もうすぐやでよ、見えたよ。あれやな、1個目の温泉や。あれは入れないっぽいけど。熱そう。やばくない？ああ、行こっか。うわ、硫黄の香りがする。注意、高温って書いてある。ほんまや。さあ、到着しました。うわ、熱っ、熱気がやばい。やばいな。すごいな。すごいよな。なんか飛んできそう。さあ、到着しました。疲れたね。1時間半くらいかかりました。あの、実はガソリンがなくて引き返したのでね。トータルで1時間半くらいかかって、ようやく到着しました。さあ、これが野良温泉です。ここが無料の温泉です。名前は無安平温泉。無安平温泉っていう名前の、温泉です。温泉というか川というか、なんだこれは。ほんまや。あれかなんか入れそうな。熱いな。えぐいえぐいえぐいて。え、やば、熱っ。めちゃめちゃ熱いよ。じゃあ行ってみます。え、落ちたら熱そう。ちょっと触ってみようかな。あ、やばいわ、めっちゃ熱い。お湯どんぐらい？え、めっちゃ熱い。触れん触れん、熱すぎて怖っ。あ、ここら辺は大丈夫。ちょっと触ってみたら、ちょっちょんって開ける。暑いな。見て、うん、なんか暑すぎておにおいしとんのがおる。なんなんだろうねこれ。分からんけど、なんか泥とかじゃないよな。うん、ここからなんかだんだん調整してあるんだな。ああ、そうかな。熱っ熱いわ、こんな熱すぎる。どこや、あっちか。あっちか。デンジャーってめっちゃ書いてある。100度やって。100度。うわ、すごいね。すごいな、これは。あ、これ俺ネット記事で読んだやつだ。うん。どう？あ、ほんまや、触れる。入れそうじゃね？これなら。入れそうやな。入ってみるか。入ってみようか。ドキドキワクワクやな。ドキドキワクワクや。水着を持ってきてたので、今からお風呂入りたいと思います。これ見て、肌の色が全然違う。このバイク旅でめっちゃ焼けました。リオも見せるよ。リオも。うわ。赤っ、火傷するタイプやなあ。さあ、リオも水着に着替えました。ということで、入ってみますか。入ってみましょう。湯加減は熱め。入水熱っ。熱い。熱いよ。なあ、入りやんわ。じゃあ入りますか。はい。やばい。熱い。熱い。熱っ。熱い。あ、やばいやばいやばい。やけどが痛い。ああ。日焼け。ほんま。気持ちいいけど、こんなん長時間俺やんわ。ああ、ディオ肌弱いしな。うん、熱いより。熱っ。それでは、俺もお風呂入る。熱い。お風呂入りたいと思います。熱くね。熱いけど、慣れると気持ちいいよ。え、熱い。下ぬめぬめしてる、気をつけて。うん、熱い。熱いけど、慣れるから。ほんまや、熱いけど気持ちいいね。うん、ほんまや、熱い。あ、気持ちいいわ。気持ちいいな。あ、気持ちいいかも。久しぶりにこんな熱いお風呂入った。まあ、熱い、気持ちいい。これは
1時間半かけて来た甲斐ありますね。あるな。めっちゃ気持ちいい。どう？これで入れやんかったら最悪やって言っとったけど なあ、はあ、よかった。1個目に行ったやつが暑すぎたで。おう、はあ、やば、めっちゃ鼻真っ赤になってる俺。それお前かきすぎや。いや、あと日焼けやない。ということで、まあお風呂入り終わりましたが、どうですかリオちゃん、よかった？うん、痛いわリオ、足がやばい。やばいやん、熱いお湯入ったで、うん、大変なことになってる。うん、今日久しぶりのお湯気持ちかったな。温泉気持ちかったな。めっちゃ気持ちいいわ、うん、なかなか来るの大変だけど、パーイで温泉来たい方はここおすすめです。はい、人も全然いないし。じゃあ俺らもぼちぼち帰りましょうか。はい、スムージー飲みたいな。飲みたいな。じゃあ行こっか。うん、ということでね、喉が渇いたということで村のスーパーにやってきました。乾杯。うまっ。生き返るわ。あと30キロくらいあるので頑張って運転していきましょうな。到着しました。ここはパーイキャニオンですね。はい、キャニオンということで楽しみですね、うん、まあ無事に来れてよかったな。うん、もうだいぶもう町の方にも戻ってきたしね。そう、もうすぐそこやもんな。あ、ありがとう。サワディーカー。さあ到着しました。こちらキャニオン。何て、パーイキャニオン。綺麗やな、うん、気をつけて。細いらしいです。細いね、まあ細い。おお、結構細いね。気をつけてな。サンダル滑るで。こんな感じ。あ、結構崖っちゃ崖やけど。おお、おお、綺麗。すごいね。すごい綺麗。あ、まだなんか続きがある。ハンス、お尻丸出しで歩いてるわ。めっちゃ人おるな。ああ、ちょっと人がおるので、退散します。夕日は見ずに。ちょっとさっき温泉入ったからもう気持ちがゆったりになっとって、なんか疲れた。うん、疲れたな。めっちゃ運転したし、今日はもう80キロくらい運転したので、ああもう疲れましたね。まだ帰るまでが旅やで、はい、じゃあ今からどうしますか。帰るやろ。帰りましょう宿に。じゃあとりあえず宿戻りましょう。ナイトマーケットやってきました。疲れたからね今日は。ご褒美に。あ、こんな感じです。ナイトマーケット、ほぼみんなヨーロッパの人やんな。ヨーロッパってか西洋の人、でイギリス人が多い。ああ、そうやな。さあ到着しました。乾杯。乾杯。お、うま、え、うまいよ。当たりだね。当たりやわ。うま。一番美味しいな。うん。え、めっちゃ濃厚で吸えやんないけど。すご。ちなみにこのレストランはパイに来てから毎日来てます。美味しい。美味しい。まろやかに。うん、栄養たっぷりやな、うん、ということでね、パイの自転車旅が終わりました。自転車旅ね。あ、自転車じゃねえわね。まあ初めてねバイク旅してみましたが、どうでした？バスで行ったら泊まりたい場所で泊まることができないけど、やっぱバイクならではの良さを感じられた旅やったな。そうだね、かなり安く借りることもできたし、やっぱパーイってあのバイクで行けるところも結構多くて、
なんか見どころたくさんで楽しかったな。うん、街自体はちっちゃいでバイク借りてちょっと出るぐらいが楽しいかな。そうだね。ということでね、ソタリオは次の動画からお隣の国ラオスに向かいます。ラオスへはバスとスローボートとトゥクトゥクと乗り継いでゆっくり2泊3日ぐらいかけていくので、チャンネル登録して移動動画楽しみに待っててください。じゃあ今日も動画見てくれてありがとうございました。高評価もよろしくお願いします。じゃあバイバーイ。バイバーイ。こんな感じですよ、撮影の裏側って。まあでも楽しいね、いい感じに撮れた時は。